ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回はどんな怖い話を紹介するの？今回は、ヤバい悪霊に囲まれたが、守護霊の方がもっとヤバかった話など4話紹介するぞ。今回紹介する怖い話の他に、おすすめの話やリクエストしたい話がありましたら、概要欄のリンクよりお願いします。また、当チャンネルの怖い話をより楽しんでいただけるメンバーシップの会員募集中です。詳しくは概要欄をご覧ください。それじゃ、ゆっくりしていってね。今回紹介するのは、ラフレシアを見てみないか？一周、和菓子屋の取材、餌やりだ。今回は4話なのね。ああ、そうだ。あと、4話目の餌やりは、猫にまつわる不思議な話だ。猫の話？それは楽しみ。それでは聞いていただこう。4、5年ほど前に、取引先の人から聞いた話。その人が言うに、もう、だいぶ前の出来事とのことだから、少なくとも10年以上前のことと思われる。インドネシアに A 氏、B 氏、C 氏の3人で仕事に行った。仕事といっても、半分は遊びを兼ねたような旅行だったらしい。そんなわけなので、仕事が終わってから10日近い暇ができ、最初の2、3日は、のんびりと観光を楽しんでいた。3人とも、現地は初めてではないので、なんとなく退屈さを感じていたところ、B 氏が、ラフレシアを見てみないか？と言い出した。ジャングルに入るには、やはりガイドがいる。C 氏が、つてをたどってガイドを探したところ、幸いにも引き受けてくれる人が見つかった。翌日、3人はガイドのいる町へ向かった。そしてガイドと落ち合い、装備を調達し、その町の安ホテルで一泊した翌早朝、ガイドを含めた4人で、ジャングルへと分け入った。念のためにラフレシアについて書いておくと、巨大な寄生花であるこの植物は、数が少ない上に開花する時間もわずかで、なかなかお目にかかることは困難である。ガイドにも、期待はしない方がいい。と、あらかじめ念を押された。まずはつぼみを探し出し、そのつぼみが開花するまで待って花を見るというのが普通だが、日帰りで何日かジャングルに分け入っても、まず無理だろうとのことだ。それでも、たまにはジャングル探検も悪くない、何かの話の種になるだろう。三人は、そんな気分であったということだ。一日目、何の成果もなく終わった。A 氏は、ジャングルに分け入るということが、こんなにも大変だとは思わなかったという。なんといっても、蒸し暑く体力の消耗がひどい。おまけに害になる生き物にも常に注意を払わなければならない。おそらく、他の二人も同じ気持ちであったろう。二日目、昨日とは方向を変えたが、これまた成果なし。疲労困憊でホテルに帰る。もう、いい加減嫌にはなっていたが、せっかく来たのだからと、明日、もう一日頑張ってみることにした。そして三日目、当然、一日目、二日目とは方向を変えて分け入る。しかし、やはりというか、つぼみさえ発見できぬまま、時間は過ぎてゆく。幾分早い時間だが、かなり疲れもあって、諦めて戻ろうということになった。ガイドにその旨を告げると、4人は道を引き返した。2時間半ほど歩いた頃、列の最後尾にいた B 氏が、声を上げた。B 氏が指さす方を見ると、遠くに、何やら赤茶けた塊が見えた。あれ、ラフレシアじゃないのか？ガイドは、目を細めるようにして見ていたが、突然、顔を引きつらせた。急ごう、黙ってついてきなさい。ガイドは小走りに進み始めた。なおも、それを気にして足の進まない3人に、振り向きざま言った。命が惜しいのなら、急ぎなさい。ただならぬガイドの雰囲気に、3人は慌ててガイドの後を追った。しばらくすると、生臭い臭気が漂ってきた。ふと振り返った A 氏の目には、赤茶けた物体が、さっきより確実に近いところにあるのが映った。動いているのか？あれは、この匂いがあの物体から発せられているとしたら、あれはラフレシアではない。実際に匂いを嗅いだことはないが、ラフレシアは、肉の腐ったような匂いのはず。なのに、今漂っているのは、生臭さである。A 氏は、あれがラフレシアではないどころか、何か得体の知れない、嫌なものであることを確信した。自然に足が早まる。ガイドはもちろん、B 氏、C 氏も、それに感づいたようで、自然と一行の足は速くなった。生臭い臭気は、徐々に強くなっている気がした。後ろを振り返ってみようと思うが、恐怖でそれもできない。後に続く B 氏、C 氏の二人も、A 氏を追い抜く勢いで、ぴったりついてくる。普通の道ではないから、全力疾走というわけにはいかないが、可能な限り速く走った。ようやく、自動車の通れる道が見えてきた。ふと振り返ると、それは、もう、10メートルに満たない距離にいた。その距離で分かったのだが、それは、大きさは2メートル近く、直径7、80センチもある寸詰まりで、巨大な昼のような感じであった。道に出ると、ガイドが足を止め、荒くなった呼吸を整えている。
3人も立ち止まった。もう大丈夫だと思います。ガイドが息を切らせながら言った。A 氏は安堵のあまり、その場に座り込んだ。他の二人も、真っ赤な顔をしてしゃがみ込んだ。落ち着いてみると、もうあの匂いはしない。ジャングルの中を見たが、霧が日光を遮っているせいで様子はわからない。あれは、何なのか？ガイドに尋ねたが、首を振っただけで、何も答えてはくれなかった。結局、ホテルについても、あのことは忘れてください。私も詳しくは知らないし、忘れた方がいいですよ。と、あれが何かは教えてもらえなかった。後日、C氏が仕事でインドネシアに行った時、かなり方々でこの件を聞き回ったようで、いくらかの情報を得ることができた。それは、人を食うもので、人を見つけると執拗に追いかけ、人が疲れて動けなくなった時、襲いかかってくるという。太陽の光が好きではなく、あの時、もし早めに切り上げていなかったら、ジャングルを抜け出しても追ってきて、逃げ切れなかったかもしれなかった。それを見たら、現地で言う、お払いを受けなければならない。お払いを受けなければ、それは追いかけた人間を忘れず、執拗に狙ってくる。三人は、お払いはしなかったが、すぐに日本に帰ったので、難を逃れたのではないか。そして、その名前はわからない、というよりも、口にしない、ということであった。これは、102歳になる、俺のばあちゃんから聞いた話、俺が体験した話なんだけど、今思い出しても、少し怖いかな。あれは、1年前の話、俺は、田舎に住んでるばあちゃんの家に遊びに行った。俺にとっては当然だけど、ばあちゃんの家には、たまにしか行けないから、すごく歓迎されるわけよ。あら、よく来たわね。いらっしゃい。ばあちゃん大丈夫？病気とかしてない？大丈夫よ。こんな風に話したりしてたら、夢中になっちゃったんだろうね。時計を見ると、午後9時を回ってた。帰ろうにも、俺は県外に住んでたので、その日は泊めてもらうことになった。ばあちゃんの家には、102歳のじいちゃんもいるんだけど、二人は幼馴染同士の結婚らしかった。その日俺は風呂上がりに、じいちゃんとビール飲んで寝ようとしてた。布団自分で用意して、寝ようと思った、その時だった。障子の向こうに、子供くらいの影が映った。それも、何人も。当然、ばあちゃんの家には子供はいない。俺はあまりにもビビりなので、声も出ないほど驚いて、気絶したようだ。次の日、俺はばあちゃんたちにそのことを話した。ばあちゃんたちは、そのことを話すと、次のように語ってくれた。ばあちゃんたちが子供の頃、ばあちゃんとじいちゃん、他数名、合わせて13人くらいが、とある神社で、かくれんぼして遊んでたらしいんだけど、その中の一人、よっちゃんって呼ばれてる男の子が、妙なものを拾ったらしい。それは、五寸ほどの薄黄色く尖ったものであるが、きっと兵隊さんが落としたんだろう、と思って、よっちゃんは親に預けたらしい。次の日、その妙なものを預けたよっちゃんを含む家族全員と、よっちゃんの家が、跡形もなく消えていた。正確に言うと、家が消え、人間が肉塊の状態で発見されたらしい。だが、よっちゃんだけは死んでいない。というか、死体が見つからなかったんだと。それから、ばあちゃんの家の周辺に、夜な夜な子供が出現するようになった。しかも、厄介なことに、その子供たちは、自分の仲間をもっと増やしたいらしく、気に入った子供は連れていくらしい。だが、出会って最初に連れ去られたという報告は、全くと言っていいほどない。やばいのは、3日目だそうだ。なぜ3日目かというのは、地元の人たちにもよくわからんらしいが、とにかく3日を過ぎて、無事だった子供はいないとのこと。俺はすぐさま、家の敷地内にある小屋に閉じ込められた。まあ、ばあちゃんの家は金持ちなので、いろいろ置いてあった。テレビとか、DVD とか、冷蔵庫とか、四隅に積み重ねられたお札とか。それから、昔一緒に遊んだ、友人 A も一緒に入れられた。A 曰く、護衛とのこと。俺が、連れて行かれないようにするために、一家を代表して選ばれた、とか言ってた。あやー、深夜の2時頃だったかな、A と話してたらいきなり、とうやんせ、とうやんせ。子供の声が聞こえた。俺は、空耳かなと思いつつ、A と話を続けようとした。その瞬間、すぐ空耳でないことが分かった。A が、すでに臨戦態勢に入っていたのだ。般若心経を唱えながら、塩を振りまいている。A が唱えるごとに、子供の声も次第に大きくなり、ついには子供の声ではなくなっていた。さらには A の声よりも大きくなり、もうダメだ、と思った瞬間、俺の意識が途切れた。気がつくと、俺は布団の中に横たわっていた。周りには A を含む俺の知ってる人たちがいた。俺は何があったか全くわからなかったので、A に聞いてみた。すると A は、お前、覚えてないの？え？覚えてるも何も、助けてくれたのお前じゃん。
ちげえよ、お前、自分で悪霊の中に飛び込んでったんだろうが。言ってる意味がわかんなかった。A の話だと、俺がその悪霊、いわゆる子供たちに突進してったらしいんだけど、悪霊たちの表情が引きつったそうだ。子供たちも歌ってた時までは、俺をすんなりこ、して、早く仲間に引き入れようと思ってたらしいんだけど、俺が飛び込んだ瞬間に悲鳴を上げて、消えてしまったらしい。そんな不思議な話、信じられるか、と普通は思うよな。その後に A が一言。お前、そいつどうすんの？はい。いや、だからさ、お前の中にいるそれだよ。さすがに俺でも、それは手には負えんわ。どうやら、その俺の中の何かが、90年近くその土地にいた悪霊を、瞬時に消したらしい。いつからついたのかはわからんけど、とりあえずそれがいる限り、お前はどんな太刀の悪い悪霊を相手にしても、無事だろうよ。などと、結構ひどい言葉を浴びせられた。その後、A に知り合いの超強力な霊媒師を紹介してもらったんだけど、その人もお手上げ状態。半分諦めてるが、なんとか頑張ろうと思う。私は編集者をしており、主に、イベントや食べ物屋さんなどの紹介記事を書いています。こちらから掲載をお願いすることもあれば、読者からの情報を参考にしたり、その他、お店から、ハガキやファックス、電話などで掲載依頼を受けることもあり、その場合、なんとなく興味が湧いたら、取材に行くという感じ。お店を選ぶ基準は、このお店なら、いろいろ書くことありそうだなぁ、こっちのお店は、なんかいまいちだなぁ、といった、フィーリングによるものが大きいです。ある日、締め切り明けで暇になり、みんな、どこかに遊びに行ったり、得意先周りに行ったりで、編集部から、ほとんど人が消えました。私は、特に行くところもなく、何か面白いことないかなぁと、その日届いた、読者からのハガキを眺めていました。その中にあった、一通の封筒の中には、一枚の写真と便箋。写真には、いかにも老舗って感じの、古めかしい和菓子屋さんが写っていました。便箋には、なんだか、インクの染みというか、書いて乾かないうちに擦ってしまったような、とにかく汚い字で、美味しいですよ、ぜひ来てください、と書かれているだけです。なんだか気味が悪かったんですが、逆にちょっと興味を惹かれ、暇だし覗くくらいならいいか、という気分になりました。来てください、と言うなら、おそらく事前だろうと、便箋に書かれた住所を見て、大体の位置を把握しました。いつもは道路地図やネットで、最低でも店の名前くらいは調べてから行くのですが、その時は暇だったのもあり、なんだか調べるのが面倒だったんです。見つからなければそれでいいや、くらいの軽い気持ちで出かけました。1時間ほど車を走らせ、目的地周辺まで到着した私は、近くにあったスーパーに車を止め、そこからは徒歩で探すことにしました。写真を見ながらテクテク歩くこと、十数分。大体の住所はこの辺だな、と見回すも、そこは閑静な住宅街といった感じで、和菓子屋さんなんて怪しません。裏道かな？と脇道にそれると、一軒のおそらく空き家がありました。雨戸は閉められ、庭は荒れ果て、雑草が生い茂り、一目見ればわかる、じめっとした雰囲気。なんだか気持ち悪くなり、目をそらすと、突然、上の方から視線を感じました。はっ、とその方向を見ると、2階の一室だけ、雨戸が閉められていない窓がありました。まさか、人がいるのか、と、余計に気味が悪くなり、早々にその場から立ち去りました。しばらく周辺を歩くも、やはり写真のお店は見つからず、そのまま少し離れた商店街まで来てしまいました。私は、近くの雑貨屋さんに入り、ジュースを買うついでに店主のおじいさんに写真を見せ、詳しい場所を聞いてみました。おじいさんは、写真を見るなり、怪訝そうな顔でしばらく考え込み、思い出したように言いました。ああ、これ、〇〇さんとこか。で、あんた、この写真どうしたの？あ、私、A という雑誌の編集者なんですよ。それで、そのお店の取材に行こうと思いまして、写真は、そのお店の方が送ってきてくれたんですが。ん？そんなわけないよ。この店、10年くらい前に、火事起こして焼けちゃったから。え、お店の方は？みんな、それで焼け死んじゃったと思うけどな。それで、今はその場所、どうなってるんですか？その後、新しく家を建って、誰かしら引っ越してきたんだけど、いや、まあ、その家族、なんだかんだで、長くしないうち、引っ越しちまったから、今は空き家だよ。しかし、立ちの悪いいたずらだな。空き家、先ほどの家かもしれませんが、視線を感じたこともあり、確認するのが怖かったので、おじいさんにお礼を言い、そのまま編集部に帰りました。帰ってきていた編集長に、事の経緯を話し、例の封筒を見せようと、カバンの中を漁りましたが、なぜかないんです。どこかに落としたのかもしれません。車の中か？と戻ろうとすると、多分、ないと思うよ、それ。と、編集長に引き止められました。5、6年前かな。
俺が新人の頃さ、同じようなことがあったんだよな。そこに行ったのは、俺じゃなくて先輩だったんだけど。あ、そうなんですか。行ったのは、どなたですか？いや、もういない。取材に行ったきり、帰ってこなかったんだよ。バツバツ町の和菓子屋さん行くわ。で、フラッと出かけたっきり。当時は結構大騒ぎになったんだよね。車ごと消えたから、先輩も車も結局見つからなくてさ。で、俺は先輩が行く前に、その封筒も中身も見たんだけど、お前が言ってたのと大体同じ感じだったかな。先輩のは確か、来てくださいとしか書いてなかったんだけどね。もちろん、いたずらかもしれないけどさ。君が悪いよな。その後、車の中を探しましたが、あの封筒は見つからず、誰があの封筒を送ってきたのか、なぜその先輩が消えたのか、私が呼ばれたのはなぜなのか、結局、わからないままです。それから3年経ちましたが、郵便が届くたびに、あの封筒が来ないか、ビクビクしています。お書いた初めて来たんで、人生で一回だけ体験した心霊話置いていきますね。とりあえず、俺の住んでるところってのがすごい田舎。数年前、ローソンとかできたけど、周りは山に囲まれてるし、季節になると山ぶどうとか秋には柿が庭で採れる、そんなレベル。自動車の本堂脇は全部あぜ道で、そこいらに広がる畑やら田んぼのど真ん中に、オレンジはある。結構庭も広くて、縁側は日の光がいい感じに差し込んできて、春先とかは最高に気持ちがいい。暖かくなるとおばあちゃんがそこに座って、いつも茶菓子やら煮干しをお茶と一緒に食べるのがデフォだった。そいで、いつから来だしたのかわからないのだけれど、庭によく猫がやってきてた。一匹とかじゃなく何種類も。ブチだったり、ミケだったり、おばあちゃんが日向ぼっこをしている時に餌をやってんの。そんな風景を俺は当たり前だと思っていたし、家族も猫を追っ払うでもなく、かといって飼い猫みたいに首輪をつけることもなく、なんとなく、トラだの、ブッチさんだの、名前をつけては、それを眺めてた。高校を出た俺は、頭も良くなかったし、地元の食品会社に勤めることになった。家から、車で、ほんと5、6分の距離で、職場環境も良かった。うちの職場では、鰹節の粉かすみたいなのが、毎日たくさん出る。ある日、俺がその粉かすを持って帰ると、おばあちゃんがめちゃ喜んで、猫は鰹節が好きやからな、きっと喜ぶわ。で、そのカツオコを受け取った。次の日から、小さな陶器の器に、おばあちゃんがカツオコを入れて、猫たちにやるようになった。気がつけば、おばあちゃんは、もう、80を過ぎていて、昔は、自転車に乗って買い物をしに行ったり、老人会の集いみたいなのに出かけていたのに、いつの間にか、それをしなくなっていた。毎日顔を合わせているからわからなかったが、よく見れば、頬はこけ、手には、血管が浮いていた。それでもおばあちゃんは、毎日猫たちに餌をやり続けた。おばあちゃんが、疲れて布団から出てこない時は、俺や母が餌をやった。一昨年の夏、俺が職場のゴミ出しに外へ出ると、おばあちゃんが、グロ、と呼んでいた猫が、ゴミ置き場にいた。地面に寝転がるのが本当に好きで、よく餌を食べる、なんだかだらしのない印象の猫だった。いつも、面倒くさそうな顔をしていたけれど、どこか憎めないやつだ。俺は心の中で、ああ、この生ゴミの匂いに釣られたな、と思い、少しにやついた。いつも家で見ているクロを職場で見るのは、なんだか新鮮で少し嬉しかったのだ。クロは、俺を見据えたまま、とことここっちへやってきて、ゴミ袋を持った俺の1メートル手前で、背筋を伸ばし、ビシッと座った。いつもだったら、足元にすり寄ってきて餌をおねだりをするクロが、まるで敬礼しているみたいに、前足や耳をピンと張らせ、自分を見ている。そんなクロを、今までに見たことがなかった。泣きもせず、喉を鳴らすこともせず、ただひたすらに、彼は俺の目を見つめたのだ。彼が伝えようとした意味は、そんなに難しいことじゃなかった。受け入れたくない類の、けど、いつかはやってくることだった。大人になって、初めて泣いた。ゴム手袋を外して目頭を押さえても、涙はどんどん出てきて、おえつみたいな声と、しゃっくりが止まらなかった。滲んだ視界に黒がぼやけて映って、それでも、まだ、ちゃんと俺に何かを伝えようとしてくれていた。わかった、わかったがら。俺はぐしぐし言いながら、黒にそう言った。胸が締め付けられて、息ができない。置物みたいに動かない黒の顔は、凛としているのにもかかわらず、なぜだか、すごく無理をしているみたいで、俺は、それがたまらなく悲しいことのように感じた。ゴミ捨て場で泣いている俺を、上司が見つけて、それでも涙が止まらない俺は、すいません、すいません、としか言えなかった。上司に付き添われながら戻るとき、ゴミ捨て場の方を見ると、黒はもうそこにはいなかった。会社に電話がかかってきて、祖母が死んだという知らせを聞かされたのは、すぐ後のことだった。
今でも俺んちは暖かい日に猫が来て、日向ぼっこをしたり、母に餌をねだったりしている。俺はまだ見たことがないのだけれど、黒が時折背筋を伸ばし縁側を見るのだそうだ。そうした時、我が家では、座布団とお茶とお菓子を縁側に置くようにしている。4話目、黒はおばあちゃんが亡くなったことを教えに来てくれたのね。ああ、きっと黒もおばあちゃんが大好きだったんだな。この動画をご覧の皆さんは、どの話が印象に残りましたか？1、1話目、ラフレシアを見てみないか？2、2話目、一周。3、3話目、和菓子屋の取材。4、4話目、餌やり。5、その他。よろしければ、皆さんのご意見をコメントしていただきたいです。もちろん番号だけでもありがたいです。それじゃ、今回はここまで。動画が面白かったら、高評価とチャンネル登録お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。概要欄におすすめの動画へのリンクも貼っていますので、ぜひご覧ください。